こんばんは。いえ、どうしよう。熊本花火打ち上げ実行委員会の土井です。多くの皆様のご協力により昨年中越地区は大災害に見舞われました。これらの災害に負けず頑張っている大勢の人々を元気づけるため、また一日も早い復興を願い、全国の皆様からのご支援に感謝して復興のシンボルフェニックスを打ち上げます。皆様ありがとうございました。超ワールドワイドビッグスクリーン震災復興祈願花火、平原綾子さんのジュピターに乗せていよいよ羽ばたけフェニックス打ち上げ開始でございます。5、4、3、2、1、スタート。どうぞ。はい、お疲れさんです。発砲台撤収します。はい、了解。